シエルベナの港湾地区、シエルベナ、または、シエルバナは、スペインバスク州ビスカヤ県のムニシピオ。バスク語名が公式名である。1995年1月1日にアバントイ、シエルバナイコールアバントシエルベナから分割されて、独立した自治体となった。ビスケー湾のカンタブリア海に面しており、ビルバオ港の北西側にある。北は、ビスケー湾に、西は、ムスキスに、 東はサントゥルチに、南はアバント・イシエルバナイコールアバント・シエルベナに接している。かつてはアバント・イシエルバナイコールアバント・シエルベナと同一自治体だったが、1995年1月1日に分割されて独立したムニシピオとなった。ビスカヤ県の県とビルバオから北西 29km、ムスキスから北東に 8km、サントゥルチから北西に 6km の距離にある。 道路交通では、ビルバオとは A-8 号線で結ばれている。自治体域には、標高307メートルのルスエロ山や標高319メートルのモンターニョ山がある。ビルバオ港の一部は、シエルバナの自治体域にあり、ブルターニフェリーズは、シエルベバナとイギリスのポーツマス間で、週2便のフェリーを運行している。二千十年には七百二十八トンの、 メガボルトキャプチャーフィニステルが就航した。ありがとうございます。